こんにちは、速稼塾の久保です。まあ皆さんね、1億円と一口に言いますけども、1億円の現金を手にするのにどのくらいの売り上げといいますかね、まあいわゆるどのくらいの稼ぎが必要かってことをちょっと逆算してみましょう。ここに1億円残りました。ということは大体ですね、2億円の利益に対して半分の税金ですから、1億円残そうと思ったら2億円がないといけないんですよ。で、2億円の利益を残そうと思ったら、だいたい売上に対する利益の割合 20% で10億円を売り上げたってことなんですよね。どうでしょうかね。1億円手にするのに10億円売らないといけないんですよ。10億円売ってどういうことかっていうと、1日に、そうですね、3万円売ったとして1年間で1000万でしょ。10年でこれで1億なんですよ。で、100年かかるんですよ。1日10万の商品を売ったこと、1日3万の商品どうぞ売ったことあります。例えば団子屋さんで働いていて1日3万売るのは大変です。もちろんね、何人かで売るんだったら別ですけども、一人で3万円分の団子を売ろうと思うともうすごく大変ですよ。1本そうですね、300円の団子で100本ですか。どうですかね、3万円。3万円売れるかな、100本。まあ、100本っていうとちょっと大変な気がしますけども、1人5本買ってくれたらね、20人でいいわけですよ。どうですかね。よくね、スーパーでマネキンって言って、なんかいらっしゃいいらっしゃい、醤油だよみたいな感じで調味料売ってらっしゃる方で、あれはスーパーの方じゃなくて他の会社から来るんですけども、そういう方いらっしゃいますけども、大体私が見たところね、ムチを入れれば別ですけども、ほっといて1日に10本売れる方は珍しいです。20本とかとても売れないですね。いや、そのぐらい物を売るっていうのはその気持ちにならなければ売れないんですよね。で、売る人がその気持ちになっていないと、売る気持ちになっていないと、買う方はもっとその気持ちにならないですよね。どうですかね、吉田さんはね、ものすごく毎月商品売ってるんですよ。私もずっと見てますけど、またセールスかけてるわみたいな感じですよね。いや、すごいな、売らないとダメなんだろうなと思う反面、また売れてるんだみたいなね。で、それはもう360日いつもね、緊急事態宣言のつもりで売ってたと思うんですよ。どんなものだったら受け取っていただけるかなと、買っていただける方が次にまた買っていただけるとしたらどんなものかなみたいなね。で、発信を続けてますよね。アクセスもそんな高くないですよ。でもやっぱりセールスの時になるとアクセスはね、ちょっと上がるんじゃないかなと思います。不思議ですよね。だって普段の動画は再生数少ないですよ。どっちかっていうとセールスの動画は再生数上がるんですよ。ということはやっぱりね、吉田さんが何かリリースするときって多くの方が期待するってことなんでしょうね。これがだから商売が上手だなって私がね、評価するところなんですよね。多くの方はセールス始めようと思ったら人にね、こんな感じでね、避けられるんじゃないかなって感じるんですよね。それはね、売る方がね、ちょっと萎縮してるからなんですよ。売る方が売るのは申し訳ないとかね、お金をたくさんもらうのは悪いとかね、売る方が思っちゃってるんですよ。だから腰が引けちゃって、まあできれば買ってねみたいな遠慮しちゃってるんですよ。いやでもね、私もそうですけど、吉田さんも多分同じだと思いますけども、この商品を手にしないとあなたはすごい損しますよ。いや、確かに価格は30万だけども、この30万の商品を手にしないことによってあなたは30万以上の機会損失しますよってことをやっぱりね、伝えてると思うんですよ。この言葉じゃなくてね、そういうふうに思わせてると思うんですよ。実際私もそう思いますよ。自分のリリースする商品を手にしなかったらどれだけこの人は損するんだろうというふうにね、心の底から思うから、セールスもかなり熱が入るんですよ。だって損させちゃいますからね、買わないことによって。買うことによって損させちゃうって思うのは大抵のセールスが下手な人です。買うことによって損させると思えばそれはね、腰が引けますよ。でもこの人が買うっていう決断をしないことによって、せっかくこの縁があったのに、もうなんかすごくかわいそうな目に遭わせちゃうなって思うわけですよね。これはね、私がね、訪問販売に行った時も同じです。私から買わなかったら、もしかしたらね、他のおかしな業者が来てもっと高いものを買わされるんじゃないかなっていうところもあるし、私から買ってくれたら私はあなたをものすごく家族のようにね、また来ますよ、いつも気にしてますよみたいなのも込みで売るわけですよ。でも買ってくれなければその家は次の時から素通りになっちゃうんですよ。でも買ってくれたらね、素通りじゃなくて元気しとるみたいな感じなんですよね。だからそういうのも込みで価格なんですよってことですよね。で、吉田さんもおそらく自分のドリア稼いだったらどんなね、メールでもしっかりと対応すると思うんですけども、でもこれキャパシティの問題があってね、お金が全然払わない人とかね、
そのドリアカに入んない人からメッセージが来ても答えるか答えないかっていうと、これからね答えられなくなってくる可能性があるんですね。でそういう意味でもやっぱりね、人との縁をお金で買うっていう感覚を消費者としては持たなくてはいけない。いや私ね最近水道工事をちょっと依頼したんですよ。水道工事をね。で水道工事の依頼をしたら安い業者さん知ってるよとかね、自分の知り合いはこういう風な人で安くしてあげるよっていう声は聞くんですけども、ありがたいなと思う反面、それじゃダメなんだよなっていうふうに思うんですよね。というのが、知り合いの業者さん、自分の友達が業者やってる、その人に頼んだら安くできるよっていうのは、要するに友達とか知り合いを損させる発想なんですよ。で仲介するんだったらちょっと高めに私にふっかけてくるぐらいじゃないと、私だけじゃないですよ、他の人にも。結局紹介したがゆえにそのね商売がどんどん損になっちゃうわけなんですよ。で知り合いとか友達からその業者さんは言われるもんだから断るわけにもいかないじゃないですか。むちゃくちゃ気の毒なことしてますよね。いや勝手に値引きみたいな話しないでくれって話になりますよね。なのにね、やっぱり多くの方はこういう発想なんですよ。うちの知り合いに頼んだら安くしてあげるよ。これ誰のためなんですか。自分がいい格好したいがゆえに誰かに損者してる発想なんですよ、うん、だから私はね、そういう進め方をすると非常に気持ちありがたいんだけども、みすみすあなたの知り合いの業者さんに私がね安くなることを期待して仲介を頼むことによって、その二人の関係が悪くなることが分かるんで、やっぱ頼まないですね。もうそれだったら自分の選んだところにちょっと高めに払う。これ高めに払うのは別に余裕かましてるわけじゃなくて、いい仕事をしてくれたらいい値段を払いたいわけですよ、正当な対価をね。そういう付き合いをしていけば、きっと業者さんから自発的にね、この方はいい方なんで次のオーダーも取りたいからもっときめ細かくいこうと、値段を上げても安かったと言わせるようなサービスに徹底しようっていうふうにプロ意識は向上すると思うんですよ。これ私同じ商売人だからね、仲間なんですよ商売してる人は。だから商売人から値引く人ってのはどっちかって言ったら敵なんですよね。いやこの人の気持ち分かってあげろよみたいなね、この人はもうね価格ってのは妥協して妥協して妥協して手に取りやすい価格でこれだって決めてるんですよね。それによって利益を得て、その利益でいろんな部材を試したりとか、いろんな勉強して新しいスキルを身につけて、次のお客さんのためにまたね高いレベルのサービスを目指してるわけなんですよ。でしかもね、仕事にかかる時間も、やっぱり費用が正確だとね、適正だと無駄な労働しなくて済むわけですよ、サービス残業とかね。でそういうことまで考えると、やっぱ消費者としては確かにね、払う金額が安ければ越したことはないと思いますけども、交渉してまで値下げるのはどうかなって思うんですよね。要するに交渉っていうのは相手に損害を与える行為なんですよ、基本的にね。で自分が正確に価値と価格を見抜く目があればいいですよ。私は自分であると思うんですよ、それは、ね、商売のプロですよ。私は多分この動画を見てる誰よりもお金について稼いできたし使ってきたと思うんです、1億円って話冒頭にしましたけども、1億円は私は実際に計画して3年間で作ってきたんですよ。だから借金生活抜けたし、それから店舗も辞めることができたし、会社もね、でその後一戸建ての家も買うことができた、でおかげで借金も全部返済したってことね。家が3000万、税金が何がしで3000万の家、3000万の何だっけ忘れちゃった。借金ね、借金も滞納した税金も一括の家購入もで3000万くらいじゃないの、で全部合計したらやっぱ1億円くらいですよ。なくなっちゃいましたよね。だから家買って、この家に住み始めた瞬間、家の中にはほとんど物がなかったんですよ。お金がなくて買えなかったんですよね。それこそ、その台所のテーブルすら買えなかったんですよ。本当に悲惨なもんですよ家だけ、側だけでかくてね、絨毯一つないというねストーブもないというねエアコン備え付けのがかろうじてあったんですけども、30年前のエアコンなんて家と同じ築年数ですからね、機能がいまいち悪いと、リモコンなんて映らないというね、映らないから手探りでこうやって押してたというね、画面が壊れてるわけですから、まあそんなことでしたね。ちょっと私の思い出話はこんな感じにしといて、いや吉谷さんね、やっぱ緊急事態宣言っていうのはまだ資金的にマイナスの人がね、そのマイナスを緊急事態だって感じてないところが緊急事態宣言ですね。それからだんだん年齢とともに体力が衰えていく、そういったこともあると思います。これも緊急事態宣言です。だから私は45歳から20代の体に向かってトレーニングをしてるんですよね。で護身術って言って、
やっぱりね、これからね、治安も不安になってくるんですよ。で、私はホームセキュリティも考えてます。もう多分つけると思います、あのホームセキュリティね、なんかセコムとかあんな感じですよね。それから自分の体を鍛えて、例えば20代の暴漢が来ても、悪いやつが来てもね、もう戦える体を作っとかないと、家族は守れないし、近所の方も守れないし、何よりも自分の体が守れないですよね。ですので私は強靭な肉体をこれからも、ね、追求していきますし、それから50過ぎてもね、50代過ぎても20代と同じような、距離を速度で走れるように、20代と同じぐらいの、重いものを持てるようにとかね、それから疲れない体を作っておいたりとかね。いや、緊急事態だらけですよ。だって私ね、例えば、強盗がね、強盗とか泥棒がいるとして、私の家の近所はみんなね、私よりも高齢なんですよ。軒並み高齢です。9割私よりも随分20歳ぐらい上です。でも70代80代じゃないですか。なんか多分ね、物取りとしてはそっちの方から先に狙うと思うんですよ。わざわざ私みたいなね、もう見るからになんていかつい車がね、ドーンとあって、でなんだかね、声がでかい声が聞こえて、でなんか知んないけどヌンチャクの練習をしてるような家にね、入りますかと思いますよね。だから私は自分の体を鍛えてること自体が防御になってるわけですよね。だって緊急事態だと思ってるから。でも、まあ、しょうがないのかもしれませんけども、年齢を重ねると体を鍛えるのもなかなかうまくいかないし、かといって若い頃に作り上げてきた肉体もないし、防御力結構ないんですよ。プラスホームセキュリティやってないというね、で、そうなるとすごい怖いんじゃないかなと思うんですよね。そういう姿を見て私は強靭な60代や70代を目指そうかなと思うわけなんですよね。まあ、そのためにはこうやって喋り続けることも大事ですよね。喋り続けることとか、それからまあとにかくね、内臓もすごく鍛えておくことですよね。美味しくバリバリとパワーいっぱいのものを食べて、そしてたまにはこうやってインカコーラっていうね、わけのわかんないの飲んで楽しく過ごそうかなと思います。私の緊急事態宣言はだからね、まだ黄色ですね。黄色信号、一旦停止みたいな感じですかまあ真っ赤ではなくなったかなと思いますけども、黄色っていうのは青じゃないですから、一歩前ですよ。ということで、自分が赤信号に気づいてない方以上に、私は黄信号が灯ってるんで、自分なりに緊急事態をね、お金の面もそうだし、体力的な面もそうだし、人間関係の面でも知恵の面でもね、いろいろと緊急事態だなって感じることありますね。だからこうやって今深夜2時ですか、2時に起きてやっているというねことでございます。いってらっしゃい。